Friday Hit Radio 総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上々。総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上々。 This corner is brought to you by 総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校。小倉です。園田です。声優デビューに特化した学校ヒューマンアカデミー名古屋校、数多くのオーディションが受けられる。現場実習がメインの少人数制授業。私たちもオーディションで選ばれ、今回収録をしています。声優になれる場所が名古屋駅から徒歩5分にある。気になる方はヒューマンアカデミー名古屋校と検索。総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上々。時刻は5時31分です。今週もミッド FM より心がライブでお届けしています Friday Hit Radio。 さてここからの時間は総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上々です。毎週この時間に総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の学生の皆さんと一緒に学園の魅力をたっぷりとお伝えしています。また毎回このコーナーでは、パフォーミングアーツカレッジの学生からホスト MC を迎えてお届けしているんですが、今週担当してくれるのはこの2人です。こんにちは。今週のホスト MC を務めさせていただくことになりました、ようちゃんこと奥村陽介と久米子こと久米美里です。よろしくお願いしま す。ということでね、久米子、はい、なんか僕すごい久しぶりっていう感じがするんですよ、この上場。そうですね、はい、私もそんな感覚があるんですけど、カレンダーを見ると3週間しか経ってないんですよね。そうなんですよね。でも体験するとなんか3ヶ月とか半年ぶりっていう感覚になるんですよね。もうなんかすごい凝縮された3週間だったのかな、はい、私たちは。そうですねはい、そういうことで、はい、このコーナーは毎回総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の学生や講師の方をゲストに迎え一緒にお届けしていきますが、はい、本日は私たちがゲストであり MC であるという形をさせていただいております。はい、はい、そうなんですよね。新しく、はい、ということでね、はい、僕らが今告知したいことがあるんですよね。そうなんです、あります。では久米子、告知の方お願いします。はい、では今週末10月29日の日曜日にですね、橋でメドスのトーク&朗読会っていうのをに参加します、はい、私とヨちゃんも出てたり、はい、とは先週、ね、そうですね、先週に出てた柴田貴則くんが出ます、はい、出ます、場所がどこだっけ。場所が井出口楽器店っていうところでの3階のホールで行います、はい、地下鉄の鶴舞線川名駅からすぐという比較アクセスがいいところなんですよね。3番出口から出て徒歩1分から2分ぐらいですね。すぐです。はい、はい、ね、どう久米子、意気込みとか。意気込み、もう緊張はしてるんだけども、うんうん、もうなるようにしかならないなと思って、ちょっともうやるしかないっていう気持ちになってます。そうなんですよね。ようちゃんは。僕はですね、去年も同じようにこの会場で、うん、その朗読劇っていうか朗読会をやって行ったんですけど、その時に比べて今回の出来どうだろうかな、うん、聞いてる人にいろんなことを届けられたらいいなって思ってます、うん、はい。そして、はい、よちゃんもう一個告知があるそうなんですけど。そうなんですよ、はい、ですね、11月の10日金曜日にイオン矢事店にて、はい、朗読を楽しもうっていうイベントを行うんですよ。おー、はい、でですね、その内容としましては、はい、昔話とかをね何本か用意しているのでね、ぜひ聞いてほしいんです。でね、はい、すいません、いいですよ。ね、時間が13時から開演と15時から開演の2回あるんですよ。なんかもう時間が合う方に行けるっていう選択肢がありますよ。そうなんですよ、はい、11月10日イオン矢事店にて朗読イベントを行います。13時からと15時からの2回あるんで、はい、お時間のある方にぜひぜひいらしてください、はい、お越しください。はい、もうお待ちしてます。お待ちしてます。お待ちしてます。こちらもね、僕、はい、昔話を読むんですけど、はい、
こちらもねどうやって届けるかとかいろいろ考えた結果、はい、もう頑張るしかないよねっていう、ね、結論になったんですよね。もう頑張るしかないですよね。そうなんですよね。もういろんな人にいろんな感情を届けたい、楽しんでほしいっていう意気込みがあります。もうその気持ちがあれば絶対届きますからね、はい、頑張りましょう、はい、ありがとうございます、はい、ではここで今週の上場ソング久米氏お願いします。はい、くじけそうになった時この曲を聴くと曲名の通り諦めてなネバーギブアップと背中を押してくれて何度も立ち上がることができました。ソナーポケットでネバギバ。はい、まずは前半お疲れ様でした。総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上々。
ソナーポケットのネバギバでした。今週は奥村陽介と久米美里、この2人でお送りしています。さてここで入学事務局からのお知らせです。はい、総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校が YouTuber に、ついにヒューマンアカデミー名古屋校の YouTube チャンネルが開設されました。イエーイ。ちなみに名古屋校以外にも全国のヒューマンアカデミーの動画も見られますよ。今後は授業の様子、現場で活躍されている先生方、学生たちの様子を紹介していく予定です。告知動画はすでに配信されています。今後もしかしたら私たちも出演するかもしれません。こうご期待ください。いや、とうとうね、総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校もね、はい、YouTube に乗るということでね、うん、そうですね、 YouTuber になっちゃいましたね、はい、皆さんぜひ楽しみにしていてくださいね。はい、そしてぜひチャンネル登録してくださいね。チャンネル登録方法は YouTube のトップ画面から総合学園ヒューマンアカデミーと検索するだけ。皆さんの登録お待ちしています。はい、ありがとうございます。さてここからの後半は、はい、まあ、読書の秋ということでですね、そうですね、僕らがおすすめしたい作品があるんですよね。はい、はいはい、ということで久米氏、おすすめしたい本は何ですか。はい、私が紹介したいのは木宮丈太郎さんの水族館ガールという小説です。水族館ガール、はい、これは昨年ですね、あの NHK のドラマ展で松岡真由さんと桐谷健太さんがダブル主演っていう風でドラマ化された本で、ちょうどコミックも出てるので比較的手に取りやすいのかなって思う作品です。結構なんか水族館の話ってあんまり聞かないなと思って、動物園とかはそのなんかよくお話とかあるんですけど、やっぱりでも象とかも違ったり、イルカとかペンギンってどういう感じなんだろうって改めて知ることができて、なんか視点が変わるとこうも違うのかっていうのがすごい、もうプロと普通の一般家の目っていうのも違いがあってすごい面白い作品でした。へー、いいですね。そうです、りょうちゃんはなんかおすすめは。そうですね、僕は新美南吉のゴンギツネがやっぱりおすすめしたい作品ですね。はい、これって国語の教科書に結構長い間載ってる作品なんですよ。ですよね。だから読んだこともある人も、読んだまた読んだことのない人もぜひ読んでほしい作品なんです、はい、とってもとっても感動できるんです。いいですよね、はい、やっぱりね、僕らのやりたいことって感情が結構大事だったりするんですよね。だからその感情がすごい動く作品だと思うのでぜひ読んでほしいです。ともう一本あるんですけど、うん、それが君たちはどう生きるかっていう作品なんですけど、はい、これはなんか80年前に作品としては出版されたんですけど、はい、最近になって漫画化もされたんですよね、これ。へー。作品でその中学生とおじさんのお話なんですけど、うん、この僕もまだ読み始めたばっかりなんですけど、うん、人としてどう生きるのかっていうその行動の指針だとかその目標だとかが結構書かれている作品で、とっても人のためというか自分のためにもなりますっていう作品ですね。もうなんか推しの本が好きな、はい、おすすめの本がこう3種類出たんで1回、うん、面白いね、はい、え、君たちはどう生きるかってそれは誰が書かれた本なの、はい、吉野源三郎さんっていう、吉野源三郎さん、はい、児童文学者なんです。へー、そうなの、面白そう、はい、これあの僕も知ったのがテレビの番組で紹介されたんですけど、うん、その時にそのおじさんがノートに書くんですよ、うんうんうん、そのコメントがとっても素晴らしいものばっかりで、へ、例えばどういうことが書いてあるの。そのあまりまだ読んで、うん、本当に最初の方しか読んでないので、うんうん、そのおじさんのページ目にはまだたどり着けてないんですけど、うん、例えばあの中学生の子がいじめにあった男の子を、うんうん、助けに行こうとしても行けなかったっていうシーンがあるんですけど、うん、それについておじさんはこういう風にしてみたらっていう、あーなるほどね、あ、そういう対話形式っていうか、はい、そういう風に進んでいくんだ、はい、話がすごいためになります。吉野源三郎著、はい、君たちはどう生きるか、はい、で新美南吉さんのゴンギツネ、はい、で紹介してもらったのが、木宮丈太郎、はい、水族館がある、はい、面白そう
先週はね確かね、うん、豚缶っていうあれミステリーかな小説紹介してもらって、これもだから私ねまだほらハンガーゲーム上巻しかまだ言ってる、また言ってるハンガーゲームのまだね上巻だから、それ終わったら読みたい、読む読む増やしてしまいましたけども、いやもう昨日はでもね本当読もうと思ってハンガーゲーム上巻持ってスポーツバーに行ったら、昨日はほらドラフトで清宮が気になっちゃってそっちも買ってたから全然ハンガーゲームで進まなかったんでね、だけどやっぱダメだね、そうスポーツバーなんかに行ってね読書しようっていうのが もうそもそも間違ってたね、反省反省反省で、で、はい、まあ紹介してもらった朗読会が、はい、今週日曜日、はい、あります、走れメロスで、はい、全員がその出演する学生たちがみんながこう少しずつ読み進めていくっていう、そうなんだね、朗読会だったらいいよ、だってもうほらハンガーゲーム上巻途中まで読んでる人でも大丈夫なんでしょそうですね、まだ読み終わりみたいな感じ、もうすいません、でも皆さんぜひですねお時間のある方は、走れメロストーク&朗読会、今週の日曜日になっています。入れ口楽器店、最寄りの駅は川名駅、歩いてもすぐもう目の前っていう感じで、そうですね、はい、ね、でみんなもメロスみたいな格好するのいやメロス的な感じで行くの、いや僕は何、うん、もしかしたら柴田くんが、あ、本当なんかでもハロウィンの時期と被ってるからちょっとややこしいねこの人朗読会の人かそれともパーティー帰りかどうかなみたいな感じになるかもしれませんが、ぜひですね10月29日日曜日、そして11月の10日には、イオン矢ごと、4階の、まあ、モールで、ね、はい、朗読を楽しもうというイベントございますので、ぜひ足をお運びくださいということで、来週のこのコーナーもどうぞお楽しみに。へー、面白そうだね。総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校の気分は上昇。This corner has been brought to you by 総合学園ヒューマンアカデミー名古屋校。小倉です。園田です。声優デビューに特化した学校ヒューマンアカデミー名古屋校、数多くのオーディションが受けられる。現場実習がメインの少人数制授業。私たちもオーディションで選ばれ今回収録をしています。声優になれる場所が名古屋駅から徒歩